ここら辺さっきなんか右黒くん見たんだけどな。右黒くん、右黒くんいる？右黒くん、右黒くんはいるかな？右黒くん、こんにちは、こんにちは、ポロマンです。こんにちは、こんにちは、ポロマンです。ポロマンです。こんにちは。こんにちは。ポロマンです。あ、声が聞こえた。ポロマンですよ。ここにブロマンがいますよ。こんにちは。こんにちは。結構向こうだな。こんにちは。プロマンです。プロマンですよ。遠くの方から草がガサゴソガサゴソしてる。こんにちは。2匹来てるな。プロマンですよ。プロマンですよ。こんにちは。こんにちは。プロマンです。こんにちは、右黒くん。こんにちは、右黒くん。チュウさん。チュウさん、こんにちは。右黒くん。パン食べる？いやー、みんな生きてたね。こんにちは。こんにちは。こんにちは。チュウさん。チュウさん、こんにちは。はい、右黒くんもこんにちは。こんにちは。ご飯食べますか？はい、どうぞ。ご飯ですよ。はい、どうぞ。こんにちは。ご飯ですよ。はい。チュウさん、どうぞ。びっくりしたね、台風ね。葉っぱ王子がいないな。はい、どうぞ。葉っぱ王子だけいないけど、でもいるって言ってたね、さっきの人ね。1匹だけいないって言ってたな。17匹か。びっくりした？
こんにちは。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 ジェイさん、こんにちは。びっくりしたね、台風ね。びっくりしちゃったね、台風ね。池黒くんもここでゆっくりできてるね。池黒くんもご飯食べる？パパ王子がちょっと見えないからちょっと心配だな。なんでだろう。はい、池黒くんどうぞ。あ、またチューさん食べてる。びっくりしたね。鳥みたいに翼があったらね、すぐ逃げれたけどね、びっくりしちゃったよね。また来るからね。またね、ジュンさん、池黒くん。バイバイ。